阪で世界ジュニア挑戦が正式に決まったんですけど、まずなんで世界ジュニアを狙いに行ったのか。やっぱまあウエイト的にも一番妥当なところかなと、うん、そしてやっぱりあのその世界ジュニアってやっぱ伝統がある。あの僕ですね、あのあれなんですよ、国内メジャータイトルって一回も取ったことないんですよ。で一番やっぱりまずはウエイト的にもそこからなのかなと思ってですね、まあ今回全日本参戦するにあたって全ての興味がありましたけど、はい、その一発目、手始めに、はい、そうですね、そうですね、はい、チャンピオンの佐藤選手、カジスタの目から見てどんな印象ですか。そうですね、やっぱ今まで自分がこう戦ってきたようなタイプとは違います。だから正直よくわからないんですけど、多分向こうからしても僕のことがよくわからないんじゃないかなと思うんですよ。だからわからない者同士が戦ったところって結構緊張感が生まれると思うんで、それがどうなるかわからないのがちょっとワクワクあるし、もしかしたら向こうもあるところなんじゃないかなと思いますけどね、まあ、あのなくて挑戦するやつはいないし、うん、カオス、イメージみたいな、うん、けどなんかあんまりその辺を自分が口にすると自分らしくないと思うんで、あえて言いません、そういうことは、欲しくなったのは先ほど言われた歴史っていう。そうですね、あのそう、日本史に名を刻んでみたいなっていうですね、そうなんですよ。ぶっ壊え、ぶっ壊え、I don't care. Oh! Who's that? Oh! マッチが決まったね。今日チャンピオンとして本当にさっき言ったように初の早かったんだけど、あの見ての通り全然あのガチガチに固めてはいるけれども、あの皆さんが思っている以上のものではないので、確実に良好に向かってはいるので、より良いベストな状態であの次初防衛戦は迎えられると思うので、まだまだあの見せられるものはいっぱいあると思うから、そこをねどういうふうにやっていくかっていうのをもっと時間をかけてね作っていこうかなって、まあそんな余裕はないのはね、もうチャンピオンになってるからね、早急にすぐ対処しますよ。僕らはまだ発展途上なんで、さらなる進化をします。うわっ、押せますよ。おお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 おYeah!